そうかしよう。すごいな。あれがだんだんヒートアップしていくんだろう。知らなかった。何これ。ドラマみたいなケースじゃない？絶妙な見えないっていう。あ、こいつ知ってる。なんかあれで出てきてる。ライオンキング。なんでこともせ知らないよ。渚って言えるわ。